はい、ということでホームスイートホームパート4ですね。続きから実況プレイやっていこうかなと思います。ようこそゲストの皆様、こんにちは、おたけんです。今回も楽しいゲームを一緒にやっていこうぜ。カチャ、はい、やっていきましょう。ここの中に確か魔物がいたんですよ。そっからのスタートですね。こんにちは超見てんじゃん、こっちねえ。あいつが向こう向いたらそこの棚のとこ行けばいいのかな。もう向いてるね、向いてるね。あいつと目が合うと、カッターナイフ女が来てしまうんで、バレないように行かないとね。これバレてんだろ、絶対。前回もこうやって見たけど、バレてんだろ、今の。今か、今か。あ、ちょっと待って、ちょっと遅かったな。次のタイミングで行きます。結構長いこと向こう向いてんだね。ちら目と目が合うじゃん、これ。絶対目合ってんだろ。あ、ねねね。ふがふが言ってる、ふがふが言ってる。ちょっとだけ俺の存在に気づいたか。待て待て待て。あ、危ない危ない。大丈夫だよね、これ。いや、スホスホ言うな、お前。超スホスホ言うじゃん。ちょっと待って。慎重に言って、これはない。こっちか。あ、開かない。どっから来んの。あ、離せよ。そう、これ一回刈られるともう走れなくなるんで、閉めて、もうエレベーターでこれ向かっちゃうか。あれ、なんで開いてない。あ、呼んでるの。俺以外に誰か使用してんのか、これ。あ、聞いた、聞いた、聞いた。でも俺も走れる。よし、 OK、 チャンス。よし、ちょっとこれで、これでもう何回でもいいから。危ない。はい、3階に来れました。今4階にいたのかな、2階にいたのかな、どっちだろう、よくわかんない。とりあえず3階を回ってみましょうか。あ、そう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 、これカードキーを調べるのか。はい、再び4階来ました。多分あの目と目があってカッターナイフ女を召喚する魔物のこの部屋の向こう側に多分あると思うんだよね。絶対そうでしょ。じゃないとあいつをここに配置しない。俺はそう見ている。行きますよ。一生こっち見ないで。よし、 OK。 で、気づくなお前、不合じゃねえ。これライト消すか、一応。いいよ、いいよ、いいよ、いいですよ。これ今、今オッケー。でもさっきここ鍵かかってたよね。待って、あ、こっちか。大丈夫、大丈夫、大丈夫そうだね。大丈夫、大丈夫、大丈夫、これ。あらららら、よし、これでいいのかな。あ、こっちにもいるの？めっちゃいいんじゃん。こうやって。ん？あ、ここにもいる！こちら？なるほど。ってことは、最初こっち側行って、そこか。消すか。あー、消した方が明かりはわかりやすいね。いつ行くんだ？わー、照らしてんね。多分タイミングよく今だ、今だ、これでいいんじゃない。うまい、うまい、うまい、うまい。あー、これ大丈夫。こいつどっか向くの。あ、向こう向いてる。え、こっち行くのか、こう行くのか。なるほど。ちょっと待って、もう一回向こう向いた時に近づいちゃうと多分バレると思うんで、こうだろう。こういうこと？あー、てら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 。よし、いいぞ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 。でもね、暗くてマジで見えねえ。あいつが向こう向いた瞬間行きましょう。待て、待て、こっち向いて。できるか、これ。
ここまで来てか。最後の最後で、もうこれ本当に怖い。もう一回寄せて。本当に怖い。これさ、これマジで心臓に悪いと思うんです。はい。ごめんみんな。そう、もう一回集中して今のとこ行くわ。こっからかい！これさ、最初にこの扉行くんじゃなくて、こっちから行けばいいんじゃない？ダメ？あ、開いてないんだ。で、ここ行き止まりなのね。なるほど。じゃあ、あいつらと戦わないとダメなんだね。頑張るわ。ちょっと待って。ふざけんな、お前。慎重に来てたのに、お前から来るんかい。後ろからスタスタ来てんじゃねえよお前、マジで。ここ扉閉めて、こっちか。あ、いたいたいた。これで、あ、ここ隠れよ。よし、オッケー。間抜けでよかった。いた。皆の者よ。ちょっとさ、今回スネークになりきれてない自分がいるんで、もう堂々と、さっきやられたロッカーまで歩いてってやろうかなと思います。はい。もうムスカのように、ムスカ大佐のように堂々と、突っ走っていこうかな。行きましょう。あ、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 あ。どこへ行こうというのかね。逃げろ。待って、うまくでもかわせたね。やばい。これで、あいつそんなすぐ走ってこないんで、閉めて、ここ開けて、ここ閉める、そしてここに入る。これでいいんじゃない？いいじゃん。結構豪快だけど、これが一番早く逃げれるね。怖いなあ。あいつが追いかけてくる音とかすごい怖くない？慣れないんだよね。今目の前にいるかな。大丈夫これ。どこにいんの？もう行った？大丈夫かな？大丈夫だ。オッケー。あ、なんかある。あ、これや！カードキーってこれや！来たー！わーい。なんかここくぐったらいける。あー、これをどかして、なんか巨人と戦った時もこういう仕掛けあったな。いや、またいるの？あー、なるほど、ここに繋がってんのね。戻るのか。いや、またやつ来るから。あー、見てる。こっちにもいる。あ、いなくなってる。なんか明かり見えねえなと思ったら。ちょっと待って、慎重に。あ、こういけねえか。あ、こっち来てんだ。ふがふが言ってる。ふがふが言ってる時は気をつけないとね。カッターナイフ女もいるから、そこも気をつけながら行かないとダメだね。大丈夫、大丈夫。あ、やばい。ふがタイムだ、あいつ。ちょっとキョロってしてるから、もうワンクッション置いてから行こうと思います。今だ。バレるなよ、バレるなよ。うっ、危ない。ふがふが、ふがふがタイム。ただ、ただ、めっちゃ近い。買った女の足音。よし。これ大丈夫？こっちいない？あ？あ、いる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 。ちょっと待てよ。どこ行くんだ、あいつ。オッケー。止まんな。やばい、こっち来やがった。止まって、左行け。こっち来るでないぞ。やばい！
願ったり叶ったり。よしよしよし、行き止まりかい。あ、これまずない？ちょっと、あ、やばす、やばす、やばす。こんにちは。今日はいい天気ですね。うわ、止まんな、止まんの、ま、このロッカーの、こっち行きましょう。大丈夫かこれ。よしよしよし、すっげそわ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 リヌス。あ、こっち来ちゃった、またこの、この机の裏とかには来ないと思うから。え、どこにいんの？音がよくわかんないんだよね。あ、そっち行った。多分こっちは回ってこないんで、そこで止まって U ターンしてくるんだよ。うわ、暗くて見えない。多分これで、大丈夫じゃないか。いけるか？危ない危ない危ない。あいつのパーソナルスペースすっごい広いから気をつけて。いけるかな。来た、よっしゃ。 See you。 OK。 よしよし、この音で来たりしない？はい、 OK。 よし、3階だったよね確か。いやー怖えなー、このホラーゲーム。さて、カードキーはもう手に入れてるんで。手に入れてるよね。うん、手に入れてるね。はい、じゃあこっち行きましょう。レッツゴー。来たぜ。暗っ。めっちゃ暗いんですけど、ここ。これを開けて、ここは何？何かあるかな？何もないね。いけない。糸がある。ジェンを探さないといけない。また赤い光があるな。あ、両方開く。はいはい。ん？なにこれ。うわ、ロッカーもあるね。はい、これにじゃあ線香を刺せばいいのかな。なるほど。俺は今そっち行きたいけど、あいつが邪魔で行けないと。だけどここに線香があると。いいじゃないですか、めっちゃ面白くなってきた。燃えてきたぜ。ではこれから線香を燃やしましょう。はい、これでいいのかな。来るかな。ちょっと待って、早く来る。ちょっと見てよぜ。お、光が。あー、今隙間に見えたね。あ、多分来たね。これでいいのか。あ、すごい。これでいいんだ。怖いなあいつ。めっちゃ顔入れてんじゃん。あの窓に顔ぶち込んで覗き込んでる。すごい執念。うわ、また新たな場所来たよ。いるしね、あそこに。チラッて向くぞこいつ。でカッターナイフの女ももう近くにいいんだよな。音が近いっす。グッ。え、これバレない？この机で大丈夫？え、これ大丈夫なのか。怖いんだけど。あ、大丈夫、大丈夫。こっちで合ってんのか。あ、あ、線香ね。え、線香どこにあんだ。あ、こっち行けと。わかった。カッターナイフ女がいる。ほら。さまよってやがる。今だ、今だ。オッケー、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 オッケー。で、
なんもない。なんもねえじゃん。向こう側ですか。でちょっと慎重にね。あ、カッターナイフ女もいるんで、今だ今だ。よしよし。ここ、あ、鍵かかってそう。あ、でも、うーわ、いる。多分すぐ戻るから。往復してるよね、あいつ。行ったり来たりしてる。よし、オッケー。ここだろ。こん中にあるだろ。きった。うわ、バイバイバイ。他になんかあるかな。あ、ここ行ったらバレるんで。ちょっと待てよ。近いな、近いな。こっち近づいてきてないよね。止まった。よし。え、入ってきてる？入ってきてるね。線香を取っただけであいつの動きが変わった。見てる。ちょっと待って、カッターナイフ女が来る。早くあっち向いて。頼む。今がチャンス。オッケー。よし。そい。ああ、大丈夫なのこれで。これでいいのかな。すごい嗅いでる。匂いフェチ。まさかの。え、ちょっと待って。待って、これ向こう側行くパターンだったこれ。大丈夫かな。すごい嗅いでるけど、これバレない。あ、大丈夫なんだ。へえ、こんな顔してるんだね。よかったよかった。よし、じゃあ行こう。おお、お尻。あいつのお尻なんか見たくない。美女のお尻が見たい。よし、あっち行った。バレないかな。こっちで合ってる？大丈夫ですか？ちょっと待って、そういう物音立てんのやめろ。声から。うわ、広いな。どうせカッターナイフ女も来るでしょ、こっち。あ、こっちじゃなさそう。待て待て待てよ。開かないっすね。大丈夫か。大丈夫そうだね。とりあえずまっすぐ行けってことなのかな。お、さっき南京錠かかってたところの鍵を探しに行くんだと思うんだよね。あるかな。こっちは、ん、いけるいけるいける。何ここ。電気消えた。なになになに。お、やばい。ロッカーから血が流れ始めてる。うわ、怖っ。なにこれ。とうとうロッカーまで血液フォンデュされちゃった。超つけられちゃってんじゃん。これでまた出んのかな。うわー、最初のステージじゃん。うそ、またここ。すげえ怖えんだよなここ。うわ、もう聞こえる。どっから。あ、来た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 。止まって、戻って。なるほど。なんで？よいしょ。あー、隠れられねえ。あー、びっくりした。
びっくりさせないでくれ、頼むから。はい、ガチャッと一応ね閉めてガチャッと。はい、見失ってくれ、頼む。よし、 OK。 ここしゃがんでもう大丈夫だろう。やつ来れないでしょ。お、なんかある。皆さん、これさ、扉二重で閉めたじゃん、さっき逃げるとき。多分カッターナイフの少女、あそこの部屋の中に閉じ込められましたね。やったー、こんなことあるんだ。あ、でももう解除されちゃったな。で、ここ何？あ、あー、なるほど。今一つ消したら紙が一個消えたんで、あと二個あるってことかな。え、ずっと閉じ込められてるこれ。てか、バール手に入れたんで、さっきのところに行って使ってみよっか。ね。こっちだよね。はい。ってことだよね。だよね。OK！ いいっすね。あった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 。はい、二つ目。消えたのかな、これで。やつ解放されたか？いや、やつやっぱ閉じ込まったまんまだ。ラッキー！めっちゃ嬉しくないこれ。まあまあ走んないどこ。やつの封印を解いてしまうかもしんないから。とうとうやつを閉じ込められる日が来たか。やば、俺の挽回劇。あ、これがさっき手に入れた102号室の鍵だっけ。うーん、よしよし、来た。これで多分戻ればさっきの扉が開くようになるのかな、向こう側。え、めっちゃ嬉しい。やばくない、カッター少女閉じ込められるっていう。ウキウキだぜ。そこ、この中にいるんですよ。なんかもう怖いから開けたくねえんだけど。うん、ずーっと入ってますよね、あそこに。ラッキー。じゃあ行っちゃいますね。よし、運が良かったぜ。何ここ。うわー、また新たなとこ来てる。何これ、めっちゃジェーンがいるって毎回言ってるんだけどさ、全然会えてないからね、主人公。超ポジティブだからこの主人公ね。はい、怖っ。出てくるかな、カッター少女。いつ出てきますか。びっくりした、やめてくれそういうの。急に閉めんの、お前。え、何ここ。お初にお目にかかる場所なんだけど。はい、うん、なんかあったね、これ。え、怖っ、釘だらけの人形、めっちゃ怖いじゃん。はい、日本でいうわら人形的な。戻ってみますか。じゃあいける。うわ、結構いける場所あるね。あー、なるほど。あー、やめてくれ、そういう閉じろうと。こうやって塞がってたから、こう、大回りしてきたのか。こっちはいけない。ここはいけない。はいはい。ギター終わる。うん。これ何？美術学校的な？え、なんか足音聞こえなかった？自分のかな？わ、え、何ここ？なんかあるぜ。急にドーンとかやめろよ、頼むから。何これ。あ、これさ、パート1で見たよね、この人形。うん、ねえ、これ髪を変える、なんか持ってくるのか。さて、こっちはいけんのか。いきますね、繋がったのね。はい、あー、なるほど。
暗号か。あば、びっくりした。ねえ、これ。うん。他にもなんかアイテムがあんのかな。お、こっちもいけるね。で、カッターナイフの。ダブ！カッターナイフの女まだ出てこないけど、いつ出てくるんだ。あ、J の日記。ちょっと、本当にドキドキする、このゲーム。J の日記だけしかなかったね。お、すげえ、仏の顔。お、ダマジン！なんかいたな。あ、これさっきの紙に似てない？さっき赤だったよね。ここなんか通ったでしょう。やばいよ、ほんと。このゲームやると毎回母国語が出るからね。ここがやっぱ怪しいよな。あ、さっきの紙置いたね。W と S で紙を変える。あ、回転もできる。これさ、数字になりそうじゃない？さっきの、あの南京錠のパスワードがここに出てくるのかなと思ったけど、他にもあんのかな。ちょっともう少し探してみるか。あったあ、それっぽくなってきてない？お、964が逆964。え、でもなんか96とかあってそうじゃない？ん？来た！ 482 だ。482。これは来とるで。482。ちょっと待ってね。482。来たんちゃうですか？来た！やったぜ。嘘。嘘でしょ？しつこいよ。あいつ本格的にしつこくない？このホワイトボードでぶっ倒そうぜ。男ならこれ突進すればいけるっしょ。危ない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 。バレる、バレるで。あいつが来た方角になんかありそうだね。うわ、これまたさっきのとこじゃん。これこっち繋がってますよね。嘘。ん？ここもどかせんだ。はい。うわ、ここか。ねえねえ。曲やめて、曲。ん？あ、来ちゃってるね、あいつ。ちょっと何するんだ、これ。目標は？全員を探さないといけない。そればっかじゃん。分かってるよ、そんなの。再びここかよ。これまたエレベーターの方まで行くのかな。ん？どこ行った？あ、いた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 。今行くとまずいね。あ、チャンスチャンス。スーパーチャンスタイム。OK？ 止まってるで。あ、戻ってきた。よしよしよし、いよいよ。あ、そっち？オッケーオッケーオッケー。止まった、また大丈夫そうだね。行っちゃいましょう。はい、これで開けて OK。 スラッと来れたね、今回は。やっぱ目光ってるやつ、赤いやつに会っちゃうとすごい厳しいけど、カッターナイフ女だけだとどうにかなりそうだね。早く来て、頼むから。さあ、次はどこ行くんだ。てか2回行ってなくね？ 1 回も行ってないし。あ、1回行けねえんだ。じゃあ2回行くか。4回3回はね、結構行ってるんで。さてと、お次は何ですか。あ、お前いい加減俺と話しろよ。Why do you keep running away from me? なんでやねん。
なんですぐどっか行っちゃうの。呪いかけられちゃったし。はい。あ、そう、ホームスイートホームでさっきのガキと買った女と光る男、あいつらしか出てきてないよね。あと時々なんか黒い、なんていうの、ドビーみたいなやつが出てくるよね。そいつらが主なのかな、このゲームの。他には出てこないのかね。てかライト暗い気がするんだけど。うわ、もう絶対いるじゃん、カッターナイフの女。絶対いるわ。なんで開いたの、血がまたあるなと思ったら。なんで開いたの。お邪魔しますね、どうぞ。はい、あ、なんかある、秘密のメモ。はい、じゃあ読まない方がいいですね、秘密なんで。皆さん読まないでください。僕今読み上げますが、あの皆さん耳塞いでぜひ待っててください。ワンチャイ教師へ、この大学生自殺事件にはあまり誰にも知られないようにご協力をお願いします。この前に一人の大学生が亡くなって大ニュースになりましたので、今回は同じことにならないように、また我々の大学をもっと悪いイメージがつけないように校長からそうしてほしいです。ありがとうございます。隠蔽か。よし、はい。で、あ、こっちにもいっぱいあるね。聖水、聖水は一般の人々が知る神聖なものである。聖水は悪いことを取り除く力がある。はいはい、 OK。 聖水は理解。ん？これ持ってかないの。うん、鍵11201。はい。なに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 、ねねねね、これどうした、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 いきなりどうした。そんな急に祭り状態になるのやめてくんない。ね、頼むからさ、これ持ってかないの。毎回置くね。ああ、なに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 、あ、え、すげえ、こんなパターンあるの。これ聖水だったってこと。やったー、ぶちのめしたぜ。今回あいつを閉じ込めたし、ぶちのめすことができた。超嬉しい。さあ、この血の方向に行けばいいのかな。このゲーム、血の方向行くと、なんか正しいルートな気がするんだけど、ここだよね、11201。はい、OK。あ、俺が開けんのか。すごいね。めんどくさがっちゃった。自動ドアかと思ったから。はい、何これ、これはどうすんの。え、何。そっと恋人かのように包まれた。誰だみたいな。やだわ、ゾンビの誰だ、恐怖だわ。やばいとこにまた来たな。はい、かなり気になるところですが、トイレの鍵、トイレの鍵。はい、かなり気になるところですが、今回はここまでにしようかなと思います。はい、続きが気になる方、そしてこの動画がちょっとでもいいと思った方、ぜひいいねボタン押してくれると嬉しいです。本当にね、このゲームやるたんびにね、体力が大幅に削られていく。はい、ということで次もね、ちょっと頑張ってやっていこうかなと思います。はい、ということでここまでご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。